お待たせ、ユニオン所属従順洋館のブレマートよ、よろしく。あ、そうそう、名前誕生日好きなもの、よかったら教えてくれない？私も含めてボルチモア級の多くの子は還暦的にかの大戦の末期に建造されたから、あんま活躍できるチャンスなかったの。でも今はいつでもスタンバイ OK だから、安心して任せてちょうだい。指揮官おかえり、今日の作戦目標は、とその前に、指揮官が準備してる間に艦船通信を更新更新と。ちょい待ち、今これ返信してから。よし。実は私、母校のお悩み相談室みたいなのをやってて、時々こうして相談されてるのよ。指揮官は何かお悩みとかない？書き込むの面倒なら直接話してくれてもいいよ。なんか元気ないね。あ、飲み物でも買ってきてほしいって感じ？仕事以外の指揮官はどんな感じだろう。もしかして普段真面目なのに意外とドジっ子だったりして。指揮官はこの格好結構気になるって感じ？じゃあ確かめてみてもいいよ。くー、肩凝っちゃうなこれ。指揮官ごめん、マッサージを頼んでいい？もうまたこんなことしたらお仕置きしちゃうぞ。任務が難しいの？うん、私もなんか手伝えることないかチェックしようかな。任務は完了した、でも報酬の受け取りはまだしてないと。はい、早く受け取ってきて。指揮官への手紙よ。大したことじゃなさそうなら私がチェックして返そうか？はあ、指揮官今サボろうと思ってたでしょ。別にいいよ、秘書官の私も一緒ならしばらく誰も気づかないっしょ。早く元の指揮官に戻った戻った。辛いなら私の胸の中で泣いちゃってもいいよ。ブレマートンのお悩み相談室へようこそ。ね、今日は何を悩んでいるのかな？え、嘘、ただの雑談？それって雑談相手が欲しいって感じじゃなくて？戦闘以外で好きなことは、挨拶とか友達との交際とか、みんなの相談を何でも聞いてあげること。つまりお付き合いって感じかな。あ、今艦船通信に書き込まれた。ちょっと待ってて。普段は指揮官がみんなの相談に乗ってるけど、私の前では指揮官がどんどん相談してくれていいわよ。うん、恥ずかしいなら別に艦船通信でダイレクトメッセージしてくれてもいいよ。指揮官、私のダイレクトメッセージ確認してくれた？もう既読スルーしちゃうんだから。私さ、どんな返しされるの？ちょっと、ちょっとドキドキしてるよ。指揮官ならうまい返し方わかるよね。委託組の子たちが戻ってきたわよ。はい、指揮官、セルフアピールチャンス。
なんか変わった気がする。あれ、変わったのはどこだっけ。よし、やるわよ。これでもボルチモア級だから、この程度の敵なら楽勝よ。あ、ちょっと私やらかしちゃったっぽい。んじゃ、さいなら。ちょっと油断しすぎたかも。じゃあ指揮官はこのまま目を閉じて。どうしてって。まあまあ、そこは気にせず、騙されたと思って一回私の言う通りにしてよ。多分こっから起きること、一生忘れないんだからさ。指揮官おはよう。今日の感染通信は、あ、いけない、まずは指揮官の指示を仰ぐのが先ね。あ、指揮官もお悩み相談室の手伝いしてくれるの。ダメダメ、気持ちは感謝するけど、これは女の子同士の問題だからね。はい、ドリンクに軽食のお弁当にみんなからの差し入れっと。多すぎだと思うけど、まあまあ、そこは愛されてる証拠って感じで。ボルチモは相変わらず助っ人でパタパタしてるのね。もうちょっと遊びとか女子力とか気にした方がいいんじゃない。はっはん、ここが気になるんだ。自分でチェックしてみたいって感じ。はあ、指揮官は無理して戦場に出なくてもいいかなーって毎回思うけど、でもかっこいいからつい一緒に戦いたいって気もするし、ちょっと矛盾な感じ。指揮官、仕事が終わったら一緒にどっか遊びに行かない。場所はお任せ。うまく私をエスコートして、がっかりさせないでね。